はい、どうもふめだよです。今回ですけども、つむつむ注意喚起になります。いよいよですね、メンテナンスが始まります。で、このメンテナンスについての注意事項をですね、皆さんにお伝えしていこうかなと思います。はい、ということで、やっていくんですけど、まあ、あとね、サムネとかにも多分あると思うんですけど、お詫びもね、おそらくもらえます。はい、というところで、まあ、まずお詫びからいきますか。お詫びなんですけど、メンテナンスの時はですね、基本的にお詫びの報酬って言っていいか分からんけど、まあ、お詫び報酬があります。で、ここ最近はですね、ルビーとハート5個ずつみたいなのが多いんですけど、ちゃんとしたこのメンテナンス告知があってのやつだと2023年の5月だったかな、調べたところによるとですね、そこでメンテナンスがあってですね、そこでの、メンテナンスのお礼としてルビー20個とレベチケ3枚が、もらえました。なので、まあ、同様にね、同じような、お礼がね、もらえる可能性がかなり高いというところになってます。はい、まあ、ルビー20個はね、めちゃめちゃいいですね。あとレベチケも個人的にはめちゃめちゃ嬉しいんで、まあ、ぜひ5月の時と同じ内容でお願いしたいなと勝手に思ってます。で、メンテナンスの実施のお知らせということで、まあ、こちらにあるんですけど、下記日程にてサーバー機器の調整のためのメンテナンスを実施いたしますということで、メンテナンス期間中はゲームをご利用できませんのでご注意くださいということになってます。で、メンテナンス期間は午前1時から、午前8時半の予定です。2月21日で明日ですね、夜中に、7時間半かけてメンテナンスをするということで、まあ、サーバー機器の調整ということで、まあ三が日にね、かなり、通信障害があったんで、まあ、その辺の対策とか、まあ、もしかしたらね、iPhone の方で、たまにですね、音バグとか、カクつきとかが出てですね、それの修正かなと思います。まあ、多分それがね、入ってくる可能性がかなり高いですね。多分ね、その、運営さんも多分 iPhone でプレイとかしてると思うんですよね。それこそあのつむつむのあのディズニーゲーム公式の方でもおそらく使ってるので、まあ、そこで同様のこのバグみたいのが、まあ、おそらく出てると思うので、まあ、その辺はやっぱり改善したいっていうところはおそらくあると思うので、まあ、その辺が改善したら嬉しいなっていう感じですね。まあ、あとはワンチャンのあの隠しアプリがあったら嬉しいかなっていう感じですね。で、注意事項としては、まあ、メンテナンス中はゲームできませんよというところですね。あと、プレイ中にメンテ入ってしまった場合ですね、そこはですね、結果が反映されないっていうところがありますので、そこはご注意ください。で、メンテナンスの時刻は予告なく変更される場合があります。はい。長時間のメンテナンスが予想されますので、ログインボーナス、今日のミッションの報酬の受け取りのタイミングにはご注意くださいというところですね。特に今日のミッションですね、まあ、深夜帯なので、まあ、基本的にはそこまで影響はないんですけども、その昼夜逆転してる方も、まあ、社会人の方だったらね、普通にいると思いますので、まあ、その辺含めですね、ちょっと注意してもらいたいなと思います。ちゃんと今日のミッション終わらせるように、まあ、調整できるように、してもらえたらなと思います。あと、ログインボーナスですね。まあ、ログインボーナスは、まあ、ログインするだけなので、そこまで影響はないかなと思いますけど、今日のミッションはね、ちょっと注意してもらえたらなと思います。はい。で、あとは、あの、メンテナンスの進捗については、公式の X の方で、随時、告知していくというところになってます。まあ、この三が日の時にね、全然告知っていうか、まあ全然その進捗の告知がなかったんで、まあちょっと今回はちゃんとやってもらえたら嬉しいなっていう感じですね。はい、っていうところで、まあ一応注意事項としてはこんな感じですね。まあ、基本的に深夜時間にやるので、皆さんが寝てる時にやってくれるっていうところで、まあそこまで影響はないとは思うんですけれども、あの一応こういった点がね、気をつけたら方がいいんじゃないかなというところをまとめてみました。はい、ということで、まあアップデートか、まあ、メンテナンス後どうなってるかちょっとわからないんですけど、まあもし何かあれば
まあ動画でちょっとお知らせするかもしれないんですけど、はい、そんな感じでございます。はい、ということで以上で終わりたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。バイ。喜びが